はい、こんにちは。ブラックスクワット、ハバーヌーンでチームデスマッチのグレネードをやっていきます。今日はね、久しぶりに MDR を使っていきたいと思います。MDR もなんか2ヶ月以上使ってなかった気がするんでね。まぁ、結構自分、いろんな武器使うんでね、なんか飽き性なんですよね。飽きっぽくて。新武器が出たらその新しい武器すぐに使うし、ね、なんか1、2ヶ月使ったら飽きてもつかなくなるんだよね。MDR も M4 もね、その状態です。で、最近、HK416 もね、飽きちゃったんで、使う武器が、なくなっちゃったんですよ。ということで、ね、適当に MDR は使っていくんだけど、やっぱね、MDR は強いっすね。ヘッドショットも割と出しやすいし、まあ、そもそもね、リコイル制御しなくていいっていうのがね、楽ですね。おっと、目の前にいた。さあ、ハバヌーンで200キルのところで15分か。痛い。おっと、そっちか。最近この AEK937 だっけ ?973 だっけ、まあ、どっちでもいいんだけど。使ってる人が多くてね。まあ、新武器なんだけど、こうヘッドショット一発でね、強いんで。どんどんなんか新しい武器に変わっていっていいですね。見新しい感じが。背中をいきなり出していく。堂々としてて嫌いじゃない。お、止まったよ。来た、これ。あー。これね、なんか、まあ、スチーム版、まあ、今もなったね。スチーム版ずっとこれなんだよ。これはなんか、解決方法をまともに、真面目に探した方がいいのかな。おっと、なんかブレるね。あんまり打ってると。さあ、奥、頭当たった。危ね。見られたね。あ、諦めた。おっと、そっち。あ、MDR 取られましたね。私の大事な MDR が。中にいっぱいいる？もしかして。上上がった方がいいか。どうしよう。これは降りた方がいいのかな。ちょっとね、上から行きたい。おっと、うわ、くっそ、ここで。飛んだ瞬間に止まんのやめてや、ほんとに。さあ、ここから狙っていこうかな。やばい、正面。あー、打ち負けた。あと一発だったのに。まあね、1ミリぐらい上に跳ねるんでね、その分の制御は必要なんですけど。さあ、ここから狙っていく。さて、前。あれ、他の味方が、どうしてくれたか。さあ、中入っていこう。いや、しかしなんかあれだな、下手になっちゃった気がするな。なんかあの視点のね、移動が、慣れてないというか、慣れてないと言いますか、フラフラしてるんだよね。なんかね、集中してるときはね、この視点の移動が滑らかなんですよ。なんか酔ってきたし、ちょっと。なんだこれ、マウスパッド変えたせいか。ちょっと酔ってきたぞ。ブラブラしてて。さあ、半分。200キル。100キルぐらいいって、100対65でめっちゃ勝ってますね。もうこれ、もう結構一方的な感じになって、虐殺の限りを。ただもうみんななんか出てこないんだよな、あんまり。すぐやられちゃって。なんでもうガンガン特攻していきましょうか。サブマシンガン、MP7 と同じ立ち回りで進んでいきましょう。さあ、これでヘッド出せないのはもう相当下手になってるっていうことですね。最近ちょっとね、バトロワ系のクローズベタとか色々当たっちゃったんでね、そういうのばっかりやってて。打ち合いが下手になってますね。さあ、真ん中。なんだろう、スナイパーライフルをめっちゃ乱射してる音が聞こえる。おっと、あ、いてててて。なんか英語で言ってる。おっと、なんか固まったけど倒した。さあ、横から頭抜いていく。
よし、後ろ、後ろ取って。さあ、目の前の。で、奥、倒して。ここまで来ちゃったか。これは結構一方的になるぞ。さあ、もうなんかね、戦線がね、上がりすぎちゃって、こうなるときついよな、相手からしても。まあ、突っ込んでいきましょう。ここまでね、戦線上がったらもうね、中入るだけだから。はい、1、2、3、4、4キルしていく。で、さあ、またどんどん突っ込んでいきましょう。いっぱいいる。1、2、3、4キルしていく。で、振り向いて、こっち側の敵を倒していこうするが、誰も来ない。さあ、1、2、3って、これ何のボーナスステージだ？いっぱい出てくるね。あ、味方やられて。で、出てきたところを私がやりたいが。さあ、1。あ、やられた。ついにやられた。もうすげえ稼いだな。連続10キルぐらいはなんかした気がする。もう一気に加速したね。150から出てきた敵をほぼ片っ端から倒した気がするけど。さあ次右向いて、後ろからガンガン撃っていく。これはもう終わっちゃったな。はい。てな感じで MDR 久しぶりに使ってね、プレイしていました。1位だしね。1位取れるって思ってなかったの。最後の追い上げがめっちゃ効いてる。いや、MDR やっぱ強いわ。この武器。めっちゃ強い。これと M4 あればもういいわ。これと M4 とあとなんか、なんかあった時の AK。はい、そんな感じです。